昨日午前7時半ごろ、郡上市大和町の長良川鉄道で起きた事故。踏切内で列車と乗用車が衝突し、乗用車を運転していた近くに住む看護師の中島民子さんが死亡しました。この死亡事故を受け、今朝の現場では、事故があった現場では運輸安全委員会の事故調査官らによる調査が進められています。行われたのは国の運輸安全委員会の鉄道事故調査官らによる現地調査。事故にあった乗用車と同型の車を用意し、車や列車からの見通しをカメラで記録するなどして現場の状況を確認しました。事故があった踏切は警報器はあるものの、遮断機が設置されていない、いわゆる第三種踏切ですが、亡くなった中島さんは近くに住む地元の人でした。なぜ事故は起きてしまったのでしょうか。車はこちらの方向から踏切内に進入しました。木に雪が積もっていると列車が見えにくかったのかもしれません。現場の踏切を実際に車で通ってみると、列車が向かってくる方向には住宅や木などの障害物、見通しが良いとは言えませんが、窓を閉めた状態でも音は聞こえています。窓を閉めていても警報音は聞こえました。しかし近所の住民はこの警報器の音が聞こえにくくなることがあると話します。雪が急増しますから音がね、わからなくなるんですよ、うん、もう遮断機ね、絶対つけていただきたい。窓を閉めて待って、運転しとるとちょっとも警報器が聞こえんらしいわ。それを油断するんやな、やっぱし、うん、雪が警報器の音を吸収し聞こえづらくなることがあるといいます。長良川鉄道では今年1月に今回の踏切から350メートルほど離れた同様の踏切でも死亡事故が発生。事故の後、この踏切には注意を促すため郡上市が道路に赤い塗装を施したほか、看板を設置、さらに遮断機を設置する計画が進められていますが、今回事故が起きた踏切には注意を促す看板もありませんでした。遮断機のない踏切で再び起きてしまった死亡事故、なぜ遮断機を設置できないのでしょうか。資金的な面も、ね、ありございますし、まあ、踏切の数もかなりこの長良川鉄道ありますので、すべてに、というのがなかなかできないような状況でございまして、はい、すべてに、ね、本当に遮断機があって安全対策が事故の起きないような踏切になっていればいいんですけども。長良川鉄道にある137箇所の踏切のうち、警報器のみの踏切は17箇所ですが、そもそも遮断機だけでなく警報器もない踏切が29箇所もあります。利用客の減少で毎年のように赤字が続き、資金繰りが厳しい長良川鉄道にとって警報器の設置は簡単なことではありません。弊社でできる安全対策をですね、沿線の住民の方とか行政の方で警察の方とも協議をしながら、もう進めていくしかないのかなと